皆さんこんにちは。寺子屋忍者の岩沢です。今日はお正月のお花を生けていきたいと思います。はい、こちらの水盤なんですけれども、前回東光堂さんですね、宮内庁御用達の東光堂さんで購入した水盤になります。前回動画の方をアップしておりますので、もしよろしければ概要欄の方に載せさせていただきますので、ぜひご覧いただければと思います。はい、では早速今日の使う花材の方を紹介していきます。まずですね、こちらのかなり大きいものになるんですけれども、梅ですね。お正月といえば梅ということで、なんで梅かっていうと、梅は百花の先駆けって言って、全てのお花の中で一番先駆けてお花を咲かせるっていうものなんですね。で、寒い冬にお花を咲かせる縁起のいいお花として梅をお正月に使うことが多いです。で、これちょっとですね、まだつぼみの状態なんですけれども、咲いたところを想像しながら今日は生けていきたいと思います。はい、こちらですね、かなり高さもある150センチぐらいありますかね。120、30センチ、40センチ、かなり大きいものになってます。はい。で、こちらが高野巻ですね。高野巻っていうのは高野山ありますよね。高野山の方の、行く途中の森林に生えている高野巻という木になります。こちらはすごく香りがいいもので、こちら仏さんのお供えですね、お供えのお花とかにも生けたりすることがあるんですけれども、すごく高野巻っていうのは仏教と縁のあるお花の方になってます。先ほどちょっと使っていったこちらのカサブランカと、あとはこちらバラですね。バラなんですけれども、バラっていうのは実は日本名で長春っていうような言い方もあります。どういう字を書くかっていうと、長い春っていう字ですね。漢字の方で長い春と書いて長春と読みます。どういう意味かというと、常春ですね。常夏とかって言いますよね。それと同じような形で常春っていう意味があります。ずっと春、ずっと華やかな春が続くっていう意味で、すごく縁起のいいお花です。で、バラって生け花で使っていいんですかとかって言われる方がいらっしゃるんですけれども、バラの方も生け花のお花として長春というような形で使うことがありますので、大変おめでたいお正月にも合うお花かなと思います。こちらを使っていきます。そしてデンファレですね。デンファレの方はちょっと生けながら様子を見ながら使うかどうしようか決めていこうかなと思うんですけれども、一応デンファレの方も用意しています。今日はこちらの花材を使って生けていきたいと思います。では早速生けていきます。こちらですね、私の方手袋をしたんですけれども、松ヤニが結構つくんですね。樹液とかがついたりとかして、アルコールで洗えば取れるんですけれども、結構取れにくかったりするので、私はいつも手袋をして生けてしまっています。こちらぐらいの高さで生けていこうかなと思います。で、正面を見ながら決めながら生けていきます。水に浸かる部分ですね、その部分は切ってしまうようにしましょう。で、こちらなんですけれども、やっぱりだんだんじゃなくて生けられないので、剣山に刺さらないので、しっかりとこのような形で切れ目を入れていきます。はい、香りがすごい高野巻のいい香りがしますね。こちらは真ん中に生けていこうと思います。
しっかりと刺していただきたいんですけれども、刺さらない時はもう少し切れ目を入れてもいいかなと思います。はい、で次はこちらの梅を切っていこうと思います。しっかりした枝ですね。よいしょ。これもどういうふうに切るか考えながらちょっと切っていきたいと思います。で初心者の方だと結構ここですね、ここで切ってしまいがちなんですけれども、ここで切ってももちろんいいんですけれども、こうやって使うとこのまま刺すとこういう横枝とかが結構素敵な形で使えたりするので、ここから切らずに少し残して切るっていう風に切るとしっかりプロらしくというか素敵な形でいけられるかなと思います。奥行きを作ってあげるといいですね。もう1本ぐらい使おうかなと思います。こういうものもですね、ここから切ってしまってもいいんですけれども、ここっていうよりもこの辺りから切った方がいろいろ使えますので、このような形で切っていきます。かなり太い木なのでちょっとハサミとかがいいものだと切れやすいんですけど、ちょっとこのハサミはそんなにいいハサミではないのでなかなか切るのが難しいですね。切れました。でこういうところですね、風合いがあって、このまま残してもいいんですけど、ちょっと姿形によって切ってしまってもいいかなと思います。これはこれでなんか素敵な感じがあるので、このまま使っていこうかなと思います。でどういうふうにいけたらいいかなっていうのをちょっと考えながらいけていきますね。しっかりと剣山に刺さるように切れ目を入れていきます。こちらもしっかりと切れ目を入れていきます。こちらは少し前に
斜めにして生けていこうと思います。切れ目を入れることによって水揚げもしやすくなりますので、しっかり切れ目を入れていくようにしましょう。もう少し切れ目を入れていきたいと思います。針金とかで留めてあげてもいいかなと思います。立花とかっていうのは針金を使うんですね。で、生け花の方は生花っていうものとかいろいろ流派によっても違うんですけれども、針金を使っても問題ありませんので、留めにくいなと思ったら針金などで留めていってもいいかなと思います。ちょっと止まりにくいですね。もう少ししっかり切れ目を入れていきたいと思います。はい、こちらで少し奥行きが出てきました。次はカサブランカを生けたいと思います。カサブランカなんですけれども、このままちょっと大きいものなので上の方に生けるとバランスが悪いので、下の方に生けていこうかなというふうに思います。水に浸かる部分の葉は落としていってしまいましょう。で、ちょっともったいなくはあるんですが、こんなにお花がいっぱいついているとちょっと生け花としてはあまりよろしくないので、少しお花を落としていってしまおうと思います。ちょっともったいないですね。よし。もったいないんですが、こちらのお花も落としてしまおうと思います。あ、ごめんなさい。気をつけながらやりましょう。今お花が咲いてないんですけれども、梅もですね、梅もそうですし、カサブランカの方もそうなんですけれども、お花が咲いてきた時のことを想像しながら生けていきましょう。現在刺す時はまっすぐ刺してから斜めに傾けるといいですね。こちら根元に
ねじめとして使っていこうと思います。重なる部分は取ってしまいましょう。こちらも同じようにねじめで使っていきたいと思います。バラは少し間から出していきたいと思います。こちらなかなかちょっとしっかりと刺さってないですね。まっすぐに刺してから傾けるようにしましょう。ちょっと近いと全体が見えないので、一旦こちらで後で少し微調整していきたいと思います。出来上がりました。はい、出来上がりました。今日はこちらの高野巻ですねを中心にして百花の先駆けの梅、そして長春、バラの別名ですね、バラとあとは百合の方を生けていきました。ポイントとしてはまっすぐと正中線というんですけれども、真ん中にまっすぐと線が通っているような形で高野巻を使っております。そして奥行きを出すためにこちらの梅ですね、梅をいろんな方向に生けています。そしてバラですね、バラを少し華やかな雰囲気が出るように角度をつけながら生けていっています。そしてねじめですね、足元を締めるということでこちらの百合を生けています。で生け花のポイントなんですけれども、しっかりと足元を締めてあげると
綺麗に見えますので、このようなユリとかでもいいですし、何か違うお花でもいいんですけれども、ちょっとボリュームがあるようなものですね、そういったものとか、あとは葉っぱとかですね、葉っぱとかでも構いませんので、そういったものでしっかり根元を締めてあげると作品が生きてくるかなというふうに思います。はい、こちら新年のお花を生けました。ありがとうございました。はい、皆さんいかがでしたでしょうか。今日はお正月のお花を生けていきました。ぜひお正月にお花をご自宅で楽しんでいただければと思います。この動画が気に入っていただけましたら、ぜひいいね、チャンネル登録お願いいたします。どうもありがとうございました。